はい、今回紹介しますのは、パソコンのキーボードですね。ロケットアルボ。ほんまはね、こういうのもっと上位モデルのやつが欲しかったんですけれども、やっぱり値段したんでね、これにしました。はい。こんな感じで、ここが矢印キーになるのかな。そこが光る感じですかね。普通点キーレスやったらこれがなくなって、ここの部分になんか十字キーやら来ますよね。デリートキーやらではなくて、そこの部分をなくして点キーがこっちにずれたっていう、なんか面白いキー配列ですね。はい。横はこんな感じですね。一応逆さまですね。日本語のキーボードレイアウト。はい。で、裏側はこんな感じでますね。で、一応ここに日本語が載ってます。ちょっと開けていきます。これ黒い箱に入ってまして、こっちかな？これか。開けて。箱の割には結構ちっちゃかったですね。コードが先に、付属品を他は何もなさそうですね。多分、ここに今クイックインストレーションガイド今説明書ですかね。ちょっと硬いんで、多分ドライバーかなんかここにいますね。 CD がロケットの。はい。でこれはマウスパッドでは違うね。なんか冊子みたいなのが入ってますね。はい。こんな感じですね。付属品はいいですね。はい。本体なんですけども、思ったよりは小さかったですね。値段をちょっと忘れたんですけれども、なかなか面白いかなというので、キー配列とかが。で、一応ゲーム用なんですかね。どうかちょっとわかんないですけども、ここに見えますかね。モードって書いてあるんですけども、これを押すと点キーになったり、ここの矢印になったりとか、切り替えができるみたいですね。はい。で、この端っこにエスケープキーがあったりとか。で、キーはメンブレンです。なので、音は
こんな感じですね。まあどっちかというと浅いですかね。どうなんですかね。でファンクションキーがここに1から12までありまして、ロケットね。どう言ってな、もう端っこギリギリにある感じですね。でここに見えますかね、123ってあるんですけれども、ここを見てもらうと分かりますように、3個のプログラム可能な親指キーを届きやすい位置に配置って書いてあるんで、こう打っててこう押しやすいようですね。私この3つなんか登録できるんちゃいますかね、多分。ただこことはまたキーの感じが違いますね。スイッチみたいな感じの押し具合というか、この辺はね、少しだけカチカチカチとスイッチっぽいような。でWindows キーがこの2つあって、ひょっとしたらこれでここもカチカチですね。でこの方向キー仕様になった時はここもオフになったんでしたっけね。ちょっとまた調べておきます。はい。であとはもうそんなに変わったではないですね。一応日本語の表記もあります。で結構ね、小ぶりというか薄くてちっちゃいので、その割にはキーは大きいのかな。大きいというか標準サイズみたいなので軽いですので、持ち運びとかは結構楽だと思います。はい。で一緒にね、これもロケットのマウスパッドですね。ちょっと読めないです。アルミック用かな。今こっちの面とこっちの面の素材が違うというか、滑りが全然違いますね。で一応両面使えるんですけれども、これも一緒に買いました。でこっちはザラザラっていう感じですけども、こっちは滑りがいいというか、で一応両、四隅にですね、ゴムというかストッパーみたいなのがあるんで、どっち向けてもガッとマウスを動かしても動いたりとかしない感じですね。はい。マウスパッドの方はね、もう出してしまいましたんですけれども、一応これがここに入ってた感じですかね。でこれが手を置くところですね。マウスとかこう触ってこういう感じで一番ロケットのロゴも入ってまして、結構柔らかい感じなんで、手を置いてても痛いとかなさそうですね。
で、後ろもこれ貼ってますけども、これ取ったら結構ブレーキ効いて、動きにくいとは思います。で、表面はこんな感じで書いてまして、で、裏はこれですね。一応ここにも日本語が書いてあります。一応ね、ここにそのフロントサイドはこんなんです、リアサイドはこんなんですっていうふうな感じで書いてますね。こっちがフロントかな。ちょっと目が粗い方ですね。がこっちですね。目の細かい方が反対側のこっちですね。スピードは表面の方が速いですけれども、コントロールは裏面のこっちの方がいいみたいですね。はい、というわけで今回はですね、ロケットのキーボードアルボとロケットのマウスパッド、これはおまけ程度で、の紹介でしたけれども、以上、ロケットの製品2つの紹介でした。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。